話多い。はい、ありがとうございます。じゃあ、こちら、210円でございます。東山大級カードや、はい、どうも、ありがとうございました。お疲れ様です。はい、こんにちは。なんといいな。ちょっと買ってた。入れてなんぼなんでとか。いや、よかったです。ありがとうございます。そうですね。最初なんだよ。